Hello everyone, 大家好。皆さんこんにちは、ひときです。皆さんは日本人の脈ありサインを知っていますか？脈ありサインというのは好きな人がいるときに、その相手も自分に興味があるよというときに出すサインのことです。僕も中学生の時に気になる子がいて、その子が水道に水を飲みに行った時は、僕も一緒に行ってましたね。それでその子に、あれまたたまたま一緒だったねっていう風に偶然を装っていました。わかるよ。みんなが言いたい気持ちはわかるよ。気持ち悪いだよね。でも分かってくれ。こうやって生きていくしかない人間もいるんだ。この気持ち悪くて醜い行動が人間の象徴だ。その子この動画見てないよね。もし見てたら、あの時偶然を装ってごめんね。あと、君と同じクラスの友達に会いに行くふりをしてたまに見に行ってたの。ごめんな。こんなに僕のことを話してるのは皆さんの勉強のためです。こういう風に皆さんの中にもあの人よく見るなっていう人がいたら、もしかするとそれはその人の脈ありサインかもしれません。少なくとも脈なしだったら普通は避けられますからね。ちなみに僕はその女の子から脈ありサインは全くありませんでした。でも僕が高校に行ったらいろんな人から脈ありサインをもらいました。男子高校だったけど。この脈ありサインはとても大切なんですよ。よく日本人は自分の気持ちをあまり言葉にしないっていう風に言われるじゃないですか。なので今日は僕が皆さんに日本人がよく使う脈ありサインを教えることで、皆さんが興味のある日本人の気持ちをこっそりと知る方法を教えたいと思います。とりあえずいろいろなサイトで調べてみて、実際にリアルに自分が見たり聞いたりしたものをピックアップしました。最初は軽いものから紹介していきたいと思います。脈ありサイン1つ目、返信が早くて頻繁にある。これは日本人じゃなくてもやっぱ好きだったらみんなそうなっちゃいますよね。でも僕だけじゃないと思うんですけど、実際に興味のある人からメッセージが来たらちょっと待って返信しませんか？来てすぐに返信すると気持ちが自分の方が高くなっちゃうし、それがバレるとすごく熱中しているっていう風に思われちゃうから、だいたい3時間から半日くらい空けてメッセージを僕は返したりしますね。皆さんどうですか？こういうタイミングを見るゲームみたいなのってありますよね。おとなしくて結構気にしちゃう日本人の人は2日とか帰ってこないこともあると思うんですけど、個人的に2日までだったらまだ脈ありじゃないかなというふうに思います。ですのでメッセージが早く来なかったとしても、日本人の場合はまだ脈ありの可能性が全然あるので心配しないでください。ただせっかく脈ありサインなのにそれを脈なしにしてしまう方法があります。それは相手の返信がまだ来てないのに生きてるっていう風にメッセージを送ることです。なんかちょっとジョークみたいに言ってるけど、でも本当は相手の返信が早く欲しくてたまらないんでしょ？確かに心配している気持ちもあると思うよ。でも本当は早く返信が欲しいんでしょ？メッセージをもらった人はそういう気持ちが見えてしまうので、急に気持ちが冷めてしまいます。ですので心に余裕を持って、万が一メッセージが来なくても別にいいよくらいの気持ちでいないとなかなかうまくいかないかもしれません。気持ちはわかるけどじっと待ちましょう。脈ありサイン2つ目、自分がパートナーがいないことをアピールしてくる。これはどう考えたって脈ありでしょう。もう脈ありっていうか、相手も自分のこと好きじゃん。でもさ、これってどういうシチュエーションなんだろうね。いきなり言ったら変じゃん。はじめまして、私の名前はひときです。日本人です。彼女はいません。よろしくお願いします。どういう自己紹介？どうした？そんな人いる？皆さんもいつか日本語で自己紹介するとき、その中に好きな人がいたら、その人のことを見てさっきのフレーズを言ってみましょう。多分話の中にさりげなく入れるのかな。例えば、休日に何してたのっていう話をして、この前は一人でディズニーランド行ったっていう風に言えば、パートナーいないんだなっていう風に思うのかな。そんな人いる？相当ディズニー好きじゃないとさ、ディズニーランド一人で行かないよね。よくバッグにたくさんディズニーキャラクターのバッジとかキーホルダーとかつけてる人いるけど、そういう人じゃないと一人でディズニーは行かないよね。だからそういう風になんかこの人パートナーいないってことを一生懸命言おうとしてないっていう人がいたら、その人はあなたに気があるかもしれません。これは脈ありサインな可
可能性は高いですね。絶対みんなの中にこのアピールの方法得意な人いるよね。僕も会話を上手にする方法を知りたい。昨日は僕一人でカフェ行って、一人で家でゲームして、一人で夜は映画を見たんだよね。ダメだ、下手くそすぎる。脈ありサイン3つ目。返信に積極性が見られる。メッセージをやり取りしていると、例えばメッセージを送ったのに、うんとか、そうなんだしか来なかったら、これは脈がないですよね。脈なしサインですよね。あれ、中学の頃を思い出したら涙が出てきた。懐かしいな。あの頃はよくしくしく泣いていました。しくしく、しくしく。しくしくは我慢しながら静かに泣いている様子を表しています。ねえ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 、ひときどうしたの？さっきトイレでしくしく泣いてるところを見たんだけど、このように使います。しくしくは大きな声で泣くんじゃなくて、っていう風に小さい音でこっそり泣いている様子を表します。で、音がちょっとしくっていう風に聞こえないですか？聞こえますよね。そう、それがオノマトペです。逆に大きな声で泣くことをギャーギャー泣くという風に言います。ギャーギャーは音が大きくて、しくしくはちょっと小さくて、こっそり泣いているような感じがありますよね。ちなみに僕が作ったオノマトペのカードゲームの中にもしくしくはあります。メッセージが読まれたことを既読と言い、だけど返信がないことを既読無視という風に言います。気になる人から既読無視をされた時はしくしく泣きたくなりますよね。あとは返信が来たとしてもうんとかそうなんだねという場合にはちょっと脈ありとは言えないんじゃないでしょうか。僕も皆さんのおかげでこの動画を作って今何人かの脈なしサインに気づくことができました。よし！次だ！脈ありサイン4つ目。デートに誘って断られるとき、別の日を提案してくる。これはめちゃくちゃリアルですね。好きな人からデートを誘われても、絶対無理な日ってあるじゃないですか。その時に、ただ断るだけじゃなくて、やっぱり興味がある人の場合、この日は難しいんですけど、来週はどうですかって提案するじゃないですか。なので興味のある相手から別の日を提案されたら、それはおめでとうございます。もう成功です。相手もすごく行きたいっていう気持ちだから脈ありサインなんですよね。だから逆に皆さんももし気になる人から誘われたら絶対にただ断るだけはやめてくださいね。相手はもしかするとあれ誘わなかった方が良かったかな、あの人は興味ないかなっていう風に考え始めちゃうので、結構日本人の人は相手の気持ちをいろいろ考えるので、ただ断るだけだともしかするとこれって自分に脈なしサイン送ってるのかなという風に考えてもう誘ってくれなくなっちゃうかもしれないので、ぜひ断るときは別の日を提案する、もしくはまだ日にちがわからない場合はちょっとこういう理由で無理なんですけどまた誘ってくださいという風に言ってみてください。そしたら自分も相手に脈ありサインを送ることができます。逆にね、ちょっとこの人は嫌だなっていう場合には普通に断って大丈夫です。あまり失礼なく相手に伝えることができます。脈ありサイン5つ目、自然にスキンシップを取ってくる。日本人は普段男女でハグはしないんですよね。基本的には体に触れることすらありません。例えば僕がいきなり職場でバイバイって言いながら女性にハグをしたら僕はもうクビです。僕の人生がバイバイになります。もう最近だとねえねえという風に肩を触るだけでももうセクハラになってしまいます。特に男性から女性にスキンシップを取ることはかなりリスキーでおすすめはしません。ですが僕の調べによると、そして僕が周りを見ていると、女性は脈ありサインとしてこのスキンシップを少し使う時があります。例えばペンを渡す時にあえて手を触ってペンを渡してくるとか、お疲れって肩を叩いてくるとか、もしかするとそれは脈ありサインかもしれません。でもこれに限っては男性は待つだけの方がいいと思います。ただ唯一スキンシップを取っても許されることが多い男性がいます。それはイケメンです。今僕を含めた多くの男性に大きなダメージが与えられました。知ってるんです。女性はスキンシップをされると嫌だと言ってるが、それはイケメンじゃない人にされるスキンシップが嫌なんです。スキンシップを取った時にキャーという声が聞こえた時、イケメンであればそれは喜び、イケメンじゃなければそれは悲鳴になります。
でもしょうがないんです。あなたが壁ドンされるところを想像してみてください。壁ドンされた後、ゆっくり顔を上げた時に鼻の穴が大きくて不細工な人があなたを見つめています。さあ、あなたは今どんな気持ちですか？しくしく泣いていますよね。その気持ち悪い人は泣いているあなたを見てこんなに嬉しがってるんだっていう風に思っています。これが本当の地獄です。さあ、今日は日本人がよく使う脈ありサインを勉強しました。好きな人がいる人はこのサインを使い、その人がこのサインを使っていないかどうか確かめてみてください。僕たちは皆さんを応援しています。皆さんありがとうございました。今、キックスターターで大成功した遊びながら日本語を勉強するカードゲーム GoGo ジェスチャーがオノマップのホームページで予約販売を受け付けています。今事前予約をすると安く手に入るのでぜひ予約をしてみてください。よろしくお願いします。じゃあ、またね。